日本プロ麻雀連盟チャンネルをご覧の皆様、こんにちは。日吉達也です。ただいまより第5期麻雀グランプリマックスベスト16予選 C 卓の模様をお送りいたします。本日の実況は私日吉達也が、そして解説は友竹正治が務めます。友竹さん、本日よろしくお願いします。よろしくお願いします。本日行われる麻雀グランプリマックスですが、商談の判定に用いるポイントをランキング化し、そのランキング上位者と現タイトルホルダーが戦う今年度を締めくくるタイトル戦となっております。すでに一次二次予選が終了し、ベスト16の選手が出揃っております。勝ち上がりのシステムですが、半チャン5回戦を行い、トータル上位2名がベスト8へ進出となります。ベスト8へ進出するのはどの選手になるのか、後ほど視聴者の皆様によるアンケートを行いますが、まずは選手紹介を行っていきます。はい、まずはトンチャ瀬戸熊直樹プロです。今年度の戦績は、包囲戦第4位、マスターズベスト56、縦断戦準優勝、当グランプリでは、二次予選からの進出となっております。続きまして、なんちゃ東沙織プロです。今年度の成績は、C2 リーグ15位、縦断戦6、7段戦進出、女流王家、優勝しております。今グランプリは、二次予選からの進出となっております。続きまして、西島和彦プロです。今年度の成績は B1 リーグ14位、マスターズ優勝、縦断戦8九段戦進出、王位戦ベスト72、今グランプリは、第23期のマスターズ優勝し、ベスト16からのシード選手となっております。続きまして、桜井秀樹プロです。今年度の成績は A2 リーグ10位、マスターズベスト28、縦断戦優勝、当グランプリでは、縦断戦優勝でベスト16からのシード進出となっております。はい、以上4名の選手、ルールは一発裏だらのない日本プロ麻雀連盟の A ルールで行われます。それではですね、ここで視聴者の皆様による勝ち上がり進出を、アンケートを行いたいと思います。はい、出ました。1番が桜井、2番西島、3番東、4番瀬戸熊と、以上の4名での、戦い、どなたがベスト8へ進出するのか、皆様のアンケートをお願いいたします。こちら、はい、瀬戸熊は、今年度インターネット選手権で優勝しております。まあ、いわゆる全員はがタイトルホルダーという戦いですね。さあ、今対局会場が映っております。さあ、それではですね、ここでアンケートの方締め切りたいと思います。3秒前とさせていただきます。3、2、1、はい、以上で、アンケート終わりたいと思います。瀬戸熊 47%、 続いて東 29%、 桜井 15%、 西島 9% と、いう視聴者の皆様のアンケート結果なんですが、友竹さん、はい、友竹さんの本日の展開予想、僕はですね、はい、まあ、全2戦、ベスト16も今日3択目じゃないですか、はい、全2択が僕は負けたんですけど、A1 が4人残ってるんですよ。そうですね、はい、それで今日もし瀬戸熊君勝って次の4択目で近藤君勝ったら A1 6人ですよね、はい、そうするとリーグ戦見てるみたいでつまんないじゃないですか。つまんない個人的主観じゃないですけども、なんかね、感想も入ってるんですけど、はい、できればA1 リーグ、まあ、こういっちゃ瀬戸熊の、ね、ファンの方には申し訳ないんですけども、はい、まあ、下のリーグの方に頑張ってもらえたらなっていうのもあって、はい、僕は台風の目としては西島さんじゃないかなと思ってますけど。なるほど、はい、今グランプリマックスは一番の高齢の選手だと思うんですが、はい、まあ、西島さんが台風の目になるんじゃないかと。なぜかって言いますと、普段の対局ほとんど見てる、はい、機会が少ない、見れる、機会が少ないんで、はい、分からない部分も多いんじゃないかなと思うんですよ、はい、リーグ戦では当たらないですし、大会ではね、そんな当たって、まあ、決勝まで行かないと当たらないとか、はい、そういうパターンになってしまいますから、はい、手の内がまだ完全に知られてないんじゃないかなっていうのもあって、なるほど、そういう意味で最初にパパーンと出てやると有利になるんじゃないかなっていう感じなんですけど。はい、今年度のマスターズも最後は劇的な逆転劇で優勝している西島に注目といったところですね。はい、それでは、早速対局と参りましょう。準備の方はよろしいでしょうか。はい、大丈夫そうですね。
はい、第5期麻雀グランプリマックスベスト16予選 C 択1回戦投杯の開始となります。みんな緊張の面持ちですよね。そうですね、はい、僕もそうなのかな緊張、まあ緊張してないとおかしいんですけど、やっぱり、はい、まあ、大舞台ですからね、はいはい。1回戦は、チーチャから瀬戸熊、ナンチャ東、シャーチャ西島、ペーチャ桜井、トンの1曲ドラはシャーとなっております。あー、平凡だな。さあ、こちらが東のハイパイ、チュンが統一、マンズで一面つ完成、一品からの切り出し、縦も見てます ね、 そうですね、今のね。今西島さんは白を合わせましたね。はい、これいいじゃないね、桜井ですね。はい、今合わせてね、白を、はい、バーンって。まあ瀬戸熊くんの手もなんかチートイツ、あわよくば数アンコまでってなればいいかなぐらいなんですけど、はい、各社統一が目立ったような出会いです ね、 ね、これ桜井くんのもね、あ、ペンチーマンを嫌っていきました。ちゃんと見ないってことですね。そうですね、統一系をと、統一系を意識してますね。今の嘘切っちゃうんだけどね、ちゃんた系と、ちゃんた系、統一系、はい、うん、まだ1回戦だからやっぱりどうなるかわからないっていうところもあるんですよね、うん、これで3色の可能性もあるじゃないですか、今気持ちを持ってきたことで、はい、だからちょっとそうしたら面白かったかなと、うん、ただ自敗がね、あの、あ、ドラが自敗のシャーなんでね、はい、それをどう扱うかで、そうですね、これね、7、8期の3色の、まあ、種ができてたんですね。そうですね、可能性ありましたね。ペンチーソンもそのまま嫌っていきます、桜井。これ東さん面白かったですね。さあ、東はトンとチュンが統一、ドラのシャアが1枚、1枚目から積極的にいくのかな。さあ、どのような展開になっていくか。まあ、瀬戸熊くんの手もね、なんか早そうなんだけど、おっと、チュンがアンコになってイーシャンテンです。東ツモは順調、大きって多分テンパしたらリーチいくんじゃないですかね。あのシャアを切ってリーチと、あの東さんの性格かっていうか麻雀のスタイルからしても、はい、おっと、ドンがアンコになった。これは理想的な展開、ドラのシャアを切ってウッパーピンの先制リーチ、アズマ積もればね、もう満貫2戦4戦ですからね。そうですね、出て6戦400だから結構打点的にも、まあ、十分ですよね。十分ですね。これ桜井がイーシャンテンですね、まあ、ちょっとねパーピンがね、二度受けの形、桜井くんがパーピン引いたらどうなのかな。これウッパーピンって意外とあるんですか。パーピンはまだ山に2枚ですね、瀬戸熊の缶に1枚と桜井の手に1枚です。ウーピンがまだ3枚全部、あっと積もりましたね、リーズもトンチュン、2戦4戦の積も上がり。さあ、東これは非常に好発進とね、幸先スタートですね。そうですね、だから逆に言うと積もね、親だった瀬戸君は何を思うかなんでね、はい、2戦4戦積もられてスタートして、なんか気分悪いでしょ。そうですね、親で積もられてスタートする、はい、いや僕なんかも嫌なんですけど、それだったら自分で打っちゃった方がいいかなっていうぐらいで。なるほどあのやっぱり積もったのが麻雀って気持ちいいじゃないですか。気持ちいいですね。積もったら、あ、またいい手じゃん、これいい敵が来てます。東総図で2面つ完成してますね、またね、ドラが流派っていう、今度は役配ですからね、さっきとはちょっと違ってくるんですけども、ね、はい、どうなりますかね。なんか1回戦はなんか東さんペースで進みそうなね、雰囲気の感じですけど、ね、瀬戸熊もかなり、ハイパイはまとまってます。もうすでにメンツオーバー、これを考えてますね、何切るか、何切るの。こちら東3万切り、まあそれは万全のどっちかだろうなとは思ってたんですけど、はい、まあどっち切ってもそんなに遜色はないんですけどね、はい。瀬戸熊、シャーがアンコ、これどこ外すかですよね。ここはサブローマンの両面ターツを嫌っていきました。将来ウーピンローピンも外す、あ、なんでドラ重なっちゃってこれ。あ、いや、東のが今日は好調か、3ピン切り、ね、イーシャンテン取らなかったね、ローカーアンキってねそうですね、イーシャン、リャンシャンテン戻し、戻しってことはトーンを重ねてもっと高くしますよっていう、ね、打点を求めて、3ピンを切っていったと。どうだったんですかね、あの3ピン切り、まあ、ストレートに言ってもよかったんじゃないかなって、はい、やっぱり1回戦つかトンパツね、積もってるっていうのがありますから、これ、ウーピンローピンでしょ、やっぱチャンタ見てるんでね。なるほど、瀬戸熊はこれでチャンタ系に手を伸ばしていきます。あれ、イーソー積もりいっちゃったの。イーソーを残していくと若干ですが本一の可能性もあったかもしれません。あの高く目指すんだったら、はい、あの6万なんか手放しちゃった方が3色考えてるのかな、5、6、7の、そこら遠いもんね。
そうですね、さあ東はこの手がどのように伸びていくか。西島これでチートイツのイーシャンテン、桜井はテンパイ、ゴロチの3色、カンローピン、気持ちよくリーチいきます。いったね、瀬戸熊ローピンが浮いている。あ、これいったね。あ、しかもこれはいい方が入ったがゆえにそのまま勝負してローピン宝珠、5200の上がりとなります。まあ今桜井くんね、うまい具合にまとまって、そうですね、リーチかけたもんね、リーチ、あのローピンを切られてはいたんですが、高めを引き入れてそのままリーチと、やっぱり今年10段取った勢いもあるね。そうですね、今みたいなリーチ打てるってことはやっぱり乗ってるんですよ、はい、ああなるほど。まあ先日もねちょっとセットでやる機会あって桜井に、はい、これぜひ言っといてって言われたんで言うんですけど、10段上がってるんですよ朝倉井が、はい、なるほど。あのまあ想像の中連なんですけど、イーソとウソの町でね、はい、イーソで中連っていうのをちょっと上がったんですけど、ほうほうほう、こんなとこで運使ってる場合じゃないんじゃないのって言ったんだけど本人はいや、まあ、言っといてくださいよ。そうそう、言っといて言っといてって宣伝するもんで、うん、もうあんま言いたくないんだけど僕は振ったんじゃないですよさあ東、桜井と好調の発進と言っていいでしょうか、ね、瀬戸熊トンの一局、2004世の親株に続き5200の宝珠となります。ただ瀬戸熊ハイパー落ちません、すでにイシャンテン、うん、まあ今のは手順で打ったようなローピンなんで、どこでどっかでは必ず手放しは手配ですから、うん、まああえて言えば5-6の切り順が悪かったねっていうだけで自分のそこを見るんじゃないですかね、はい、6-5って切る手もあるじゃないですか、そうですね。そうするとイスーピンが匂っちゃうんで、はい、それを消したかったんですね。ああ、それであの切り順になっていたと。5から行ったんですけど、うん、だそういうのもあると思うんですよ。はい。いろいろね、あの自分の手をどうやって見せるか、チュンチャンパイしか切ってなかったじゃないですか、瀬戸熊君の捨て牌は。はい。だからあんまり意識させたくないなっていうのがあったんだと思うんですけど。まあ結果的には宝珠となってしまいました。さあこちらはなんちゃの桜井。西島さんがまあ2枚目ですけど白をね、そうですね、親の西島白を仕掛けております。次に移ります。こちらの手牌ドラの3層が1枚、ちょっと厳しいんですけどね、形的には若干厳しいか、両冠みたいな形ですからね、想像のまとまりがどうなるかってことで、はい、桜井君の方が早そうだよね。そしてイーシャンテンは瀬戸熊、トンの1枚目を仕掛けていくのかどうでしょうか。いや多分泣かないと思いますよ。泣かない、はい、はい、あの1回戦まあどうなるかわからないんで、面前で行くんじゃないですかね。下手すら2枚目も泣かないんじゃないですか。なるほど。そしてこちらのが親の西島、ちょっと泣いた後の相撲が噛み合わないか、桜井がイシャンテンですね。これどっち取るんだろう、イスワンかウパーピンか。バカラはどちらもちょっとね、ヒントはないですか。なさそうですね。将来ですよね。将来どっちが高くなるかですね。他の人に対してはローピン切った。ここはイースワンの両面の。やっぱ端の方がいいかなって、親が3万早いですからね。はい。だそういうのも見てんじゃないですかね。イースワンの方が出やすいんじゃないかと、親に注目がいってくれれば。さあそして瀬戸熊がテンパイをしているしたわけなんですが、関連ピン役がありません。こちら。いやこれはシャンポニカンの待ってるんじゃないですかね。はい。まあ。E ピンが切れちゃってるんで、まあ、ちょっと3ピンなり数ピンなりと、もしくは数ピンいたらジャンパーピンになるからね、はい、それでリーチ打つのかな。僕は打てないんだけど怖くて瀬戸熊君だったら打つんじゃないかな。これ桜井君は多分テンパイしたらあの闇点だと思うんですよ。もっとこれは一つの理想的、うん、トンがあんこになって3ピン短期のテンパイ瀬戸熊、まあ仮の姿ですね。そうですね、今は役があるのでこれは上がることができます。まあパーピンにくっついてくれたらピンズの上目の後継変化を待っていると。これ桜井君失敗しちゃった形になるんですけど、どう思うかですよね。おっとこれは理想的じゃないでしょうか。闇点もういかないんだな。これはどうでしょうか。トン1局、トン2局のあのやっぱりそれが響いてると思うんですね。うん、まあ9ピン2枚出てるっていうのもあるんでしょうけど、はい、ちょっと行きづらいかなっていうのがあるんじゃないですか。ピン図が高いじゃないですか、親の川に。あっとここでドラの3層を引き入れる。どんどん手が高くなっていきます、瀬戸熊。ね、ただサブローソがちょっとないんだよね、これね。西島さんのところに3枚あるんね。そうですね。西島から三郎曹が、桜井君も三郎曹でテンパしちゃったから、桜井君に頭跳ね食らうんだ。そうですね。あ、瀬戸君もリーチ行きました。関連ピンやりくってる形をどう思うかだよね。本当ですね、両ピン結果的には失敗、頭きたーっつってリーチ行ったのかな
さあリーチの瀬戸熊、そしてこちらは天杯の桜井。今から切りしたな。降りてるように見せたかったのかな。桜井ですね。そうですね、現物の両ピンを手から打っていきました。だけどこれね、桜井君に3層を積もうって言われちゃうと瀬戸熊君としてはあちゃーってなるかもしれない。結構きますよね。来るよね。だその前に危険なものを掴んで桜井君がやめてくれないかと思ってるんだ。あ、行きましたね、ウピン。サブロソ残り2枚でしょうか。1枚ずつ酸素ローソが。そうですね、酸素ローソ残りともに1枚ずつ。これ西山さんもやっちゃった結果なんだけど、しょうがないですね、想像がちょっと打ちづらいんでね。はい、これ力強く酸素を積もって3000、6000って言ったらね、すごいですよね。瀬戸君もね、がぜんやる気が出てきますよね。しかしここを桜井に引き負けるようなことになると瀬戸熊としてはちょっと、ムードは良くないですよね。まあ、いいさ現物ですからね。はい、これは現物。誰のとこ流れるからですけど、東さんはね半分やめてますから。そうですね、もう受け気味。今ウーピン切らない方が良かったのにね。あ、言いそうの方が親に泣かれると思ったのか。あ、なるほど、そうですね、きっとそうだと思います。想像の方が若干高いでしょうか。ああ、流局か。これで瀬戸熊最後の積も。そういうことだね。これが敗定の敗となります。ここは桜井と瀬戸熊の2人天杯での流局。この形を見た時に瀬戸熊くんが自分にちょっと流れが今回はないのかなって思うからな、はい、どうかだよね。要するに負けなかっただけの形ですね。だからロー上がりが結局できない形じゃないですか、頭で桜井くんが、はい、上がってしまうんで、まあ、そうするとなんだよと思うじゃないですか、うん、もし仮にまあ親の西島が強く押してきたって、はい、三郎荘がもし仮に出た時に、はい、それでも桜井の上がりになっていたと、はい、ってことは1回戦に関しては自分にちょっと流れがないのかなって、はい、僕はあんまりそういうの気にしないタイプなんですけど。あ、そうなんですか。はい、はい、気にする人は気にするじゃないですか。そうですね、瀬戸熊なんかかなり気にしそうな気がするんですが、なんか西島さんすごいな。第一相撲でカンチーソ引き入れた。いきそうだよね、これ。そうですね、かっこよく言ってもらいたいよね。瀬戸熊くん何千に寄せんのかな。東もいい、あんこが2つ、統一が2つ、すあんこ統一が2組ですね。いや今回もかなり手がいい。西島さんと落ちちゃったな今。ってことは色は見てないってことですね。そうですね、自然に進めていこうという感じでしょうか。まあ見てないっていうか、一応鎮痛になった時だけですね、多分。本一はあんまり考えてないってことですね。はい、こちらですね。はい、これで3色。そうですね、遠くにゴロチの3色など若干見えてきたか。想像の一通か3色かっていうところなんですけど、はい。おっと、スーアンコイシャンテン、アズマこれ3色からいった方がいいね。スーピンから酸素からのがドラ筋なんでね。あ、なるほど。危なくなる可能性高いじゃないですか。はい、まあ、情報がない以上はドラ色の方を嫌っていった方がいいと、はい、いや、いいんじゃないかなって僕はね、思うだけだった。決めるか、決めた、はい、数アンコを決めた。かっこいいよね、これ、はい、ビシッと積もっちゃったら。いい数層の受け入れを拒否した東。西島さんはゴロシに絞ってますね。今広く構えなかったですかね。そうですね、頭をちゃんと固定してピンゾリ暗冠に受けるっていう手もあったんですけど、ね、はい。さあ東の欲しい牌、序盤ではありますがかなりまだ山に残ってますね。両層三ピンパーソー、これ東さんの手はマンズに見えますからね。そうですね、川的にはあの捨てて牌を見るとマンズじゃないのって思いますからね。これね、ピンと想像かなり安くなってますね。ただパーソーがね、厳しいのは厳しいんですけどね。ここで今パーソーが残り1枚ですね。要するにドラマたぎになっちゃうんで、はい、ちょっと厳しいじゃないですか。これどうするんだろう、チーソ切らないんだ。キューピンを通すんだね。懐深いです、桜井親でね。はい、くだらない天杯取りたくないと面談ドラ1ぐらいっていう。さあこれ西島天杯ですね。貫禄ピンで先制リーチいきました。ーリーチドラ1、これなんか危険な気がするな。さあどうなるか。さっきの桜井君は役絡みで貫禄ピンでリーチ打ったんだけど、そうですね、同じ貫禄ピンであーっと天杯、これはあるぞ。これだって3ピンが2枚、パーソーが1枚、残り3枚、東の数アンコだってね。え、西島さんのローピン1枚でしょ。そうで、え、ローピンアンコですもんね。アンコだから、いやー、これは東とんの一曲からリーチいっちゃえばいいのね。
そうですね、6万の、まあ、現物だからあれですけど、はい、岡川目いっちゃうじゃないですか。なんで東さんもノータイムで6万打つぐらいじゃん。そうすると脇、あの脇というか瀬戸熊、桜井の両者が、あー、詰まったー、トンの一曲から数アンコウ出ました。東いきなり出ました。あ、それトンの一曲、1回戦からですね、ごめんなさい、1回戦から東の数アンコウ。いやー、女流王か、現女流王か強い。トンの一曲の2004戦に続いて数アンコウ積もった、まあ、まだ積もられた方も1回戦だからまだそんな痛みじゃないと思うんです ね。これがあのね、終盤の4回戦あたりだと、はい、あちゃーってなるんですけど、もう、ね、例えばこういう展開になっちゃって2回、まだ1回戦目ですから何とも言えないんですけど、はい、2回戦目も東さんが行くようだと、もう東さんは見ないですね。あ、もういわゆる逃がすってやつですね。あの3分の1の戦いを、はい、3人で1個やろうと、はい、要するに東さんを引き込んでってなると相当大変にはなりますね。無理しないといけなくなっちゃうんで、それだったら東さんもっと持ってってよりね、はい、3人で1つ争うからっていう方が自然かなっていう、はい、しかしやるね、やります。東強烈な積も上がり、先制パンチ、やっぱりね。瀬戸熊は中途一位シャンテン、ドラのチューンも1枚ありますね、親でね。これもう2着争いになっちゃいましたからね。そうですね、これは1回戦から要は3万点目指して、あのこれ男性陣3人の中は、はい、もうだこのまま終わってくれたらいいやぐらいなんですよ、はい、誰かが例えば3万点超えちゃうと、点差が素点で点差が ついちゃうじゃないですか。そうですね、やっぱり浮き沈みも大事ですけど、やっぱり素点の点差っていうのも結構大事なんでね、11点はそんなに差がつきにくいんで、ね、そうですね、ルール一発するのない、テンパイもっとドラのチューンを重ねた理想的なテンパイ、ね、まずは老僧短期、こっからは待ち探しでしょうか。いっちゃえばいいよね、これですかさあ、今年度のマスターズ10段位、そして、絶対王者であろう瀬戸熊を敵に回して、ただピンズが高いからね、瀬戸熊くんのカーね、高いですね。だから序盤だったら今のうちに切っとけっていうので出る可能性ありますね、はい、何だったらリーチいくんだろう。今虎視眈々と狙ってるはずですよ。待ち探しですね、イーマン、これのがいいか、イーマン短期に待ち替え、桜井の手にイーマンが浮いてます、かなり危ない、右側に寄ってます。だけどこれ9600って言われたらショックだよ、この手桜井今危ない、危ない、危ないペイです。ペイはねもう2枚出てるんでね、リュウハも次リュウハかな。あ、東さんが天敗こうなると、タンヤオ模様の東に対して桜井はこれ両ピン合わせてきました。もう1万は出るかもしれないですけど、スーチーソーが早いのか1万が早いのかですね、これね。そうですね、おっと完全に受けてるか、スーピンもうやめてるでしょ。これあれですかね、一応チュンがドラなんで、チュン隠れあんこのドラさんみたいな、イースーマンとかもケアしてる可能性あるかもしれないですね。あの手を上がってる手を見ちゃうとね、はい、乾杯が、まあ、最初のトン曲はね、そうですね、絡んでましたね、2つ隠れてたんで。でまだファンパイ見えてないの結構ありますでしょ、三元パイが、まあ流派以外ドラもあるし白もあるし。そうですね、さあ桜井今を切らない、素晴らしい、流派をどこで切るかね、あー数字数使うか、桜井君のところにばっかり当たり早くんね、流派これ地獄短期でいく、いかない、ここはつもぎり、今地獄短期でいったら面白かったかな、出た可能性はありますよね、リーチなんかに行けば。いやー桜井粘り越し、イーマン切りません。これね、瀬戸熊くんが掴んじゃう可能性高いよね、小町がかかっちゃうとね。瀬戸熊くんもテンパイしてるっていうのは多分周りの人は分かってると思うんですよ、このつもぎりからですね、ずっとつもぎりだし、はい、東さんの仕掛けに対して一本も引いてないですから。そうですね、だから1万があと2枚、あと2枚です、2枚あるんだけどどこに行くかだよね。これ桜井君に吸収されちゃったら相当厳しいよね。もう桜井君はもう打たないもんね。
やっぱりその白でやめてるしね、旬の可能性を十分に考えてるっていう、やかやんこですね、うん、西山さんもやめました、ね、はい、となるとあとはスー・チー・ソーとイーマンの現状ではめくり合いという格好ですね、うんうん、東さんの現物、あ、そうか、瀬戸君はまだ町を変えることもできます、現状だけどここで一番打ったらおかしいんですよ、張ってるって変則点が見えちゃうんですよ、ああ変えましたね、トンタンキ、うん、これはね、あ積もりました、瀬戸君はやっぱりちょっと流れないよね、上がりそうだったもんね、そうですね、これはドラのチューンを重ねた天敗、感触は良かったと思うんですが、東のチューンよりおそらく桜井が今は切らなかったと、しぶとかったね、そうですね、偉いね、今の一番打たなかったのは、まあ、おそらく東の方に止めたとは思うんですが、結果的には瀬戸熊の上がりを、阻止したという格好ですね、まあ、本人はそれ分かんないんでね、そうですね、これ打ってて9600って言われるね、はい、分かんないじゃないですか、だから今東さんの手配を開けられたとこだけ見てるんで、はい、なんだ思ったほど点数じゃなかったな、あれ、そうですね、それぐらいの印象しかないかもしれませんが、実際は、瀬戸熊の9600を阻止していたと、うん、じゃあ本物は誰だってなったらやっぱ親だったのか、そうですね、ドラが結局見えなかったですからね、東の手配には、だから東さんも流れがいいのは白もチームも捕まなかった、そうですね、はい、掴むと目立っちゃうんで、やっぱりそれ切るじゃないですか、チューンを切ってしまうとかなりこう、うん、周りから押し返されて、まあ、まあそこまで行ったら押し返されないかもしれないんですけど、下手するとチューンでやめるかもしれないんで、あ、そうですね、やめた可能性もありますね、先点でね、そこまで頑張る必要ないんで、はい、さあ1回戦から東の数アンコ、これ本当瀬戸熊君は今後悔してるかもしれないな、かけとけばよかったかなとか、リーチかければ東は辞めた可能性ありますからね、あの多分ウーピンチームなかったかもしれないですね、そもそもの、あの眠ってる熊を冬眠から覚ますのやめようっつって辞めちゃうかもしれないじゃないですか、そうですね、だったらまあ先点だしね、はい、そんなに無理する必要ないんで、そうなると1万が奥深く寝てたってことだから引き抜けた可能性はあるんですけど、はい、まあ難しいですよね、うん、そうですね、だからやっぱりリーチって、ね、難しいんですよ、どこかけた方がいい時とかけない方がいい時とのバランスが、はい、まあ、あの全サブローソーを引けなかったっていうのも絡んでるのかもしれないんですけどね、慎重になっちゃった分だけ東さんの上がりを誘発しちゃったみたいな形でね、そうですね、これ東さんどうするのかな、畳みかけるのかな、何をあんこにしてチュンが統一、またこれで4000オールとかやってくれたらもう周りやんなっちゃうよね、やんなっちゃいますね、チュンあんこにしてリーチとか言われてさ、もう、はい、好き勝手やってやってんのっちゃうよねもう東のリーチにおそらく突っ込まないですもんね、突っ込まないですね、手が入ってんの、リーチかけた時に手が入ってんの分かってますからね、はい、魚って得はないですからね、ないですね、桜井これでいいシャンテンです、一通を見ながらってことですね今ね、はい、東これチューンが出たら仕掛けますかね、多分2枚目なんで7700のポンテンですよね、取るんじゃないですか2枚目なん で、はい、でやっぱ取れる時に取っとかないといけないんで、今桜井天敗ですね、イースーマン、これはなんかすんなり上がっちゃいそうな気もするんだけど、あとはこの東田の、ただ東さんの現物なんでね、多分静かにしてる、あ、なるほど、とは思うんですけど、桜井君とこマンズが出てないしね、はい、瀬戸熊関三万を引き入れてローピンを切っていきます、もうマンズのいいペーコという高い色で、まあ受けたくはないんだけど、はい、切れないっていうところでしょうね、東さんも転敗しないですね、チューン、このチューンは東ポンテン追いつきました、スチーソー、これスチーソーの方がいい受けに見えるよね、打点も十分、すぐ西島のところにチーソーが来ました、これは瀬戸熊君がチューン1回溜めちゃったらね、そうですね、瀬戸熊危なかったですね、危なかったよね、このチーソーですが今最後のチーソーが西島のところに行ったということになります、スーソーの後2枚ぐらい、これ2枚、1枚ですね、1枚、はい、全部流れてる、あ、これでなくなりました、西間さん、あ、イスマンの勝ちか、やっぱり結果は桜井のツモ上がり、ツモピンフ400、700のツモ上がりです、瀬戸熊チューン1回貯めたら本当に危なかったかもしれないですね、9650万だったね、はい、東がスチーソー引き入れることになりましたので、
だそういうのも分かんないからね。そうですね、見てる方は分かるけどね、はい、あ、助かった、助かってますよね今ね。まあまあ東さんにしてみればね、いい親落ちってやつですね。そうですね、まあ、テンパイはしてたんで上がりたい手ではあったんですが、まあ、打点も十分7700のテンパイだった東。さあ非常に、いいリズムでスピードできてます。1回戦早くも何の3曲ドラは数そうです。まあ1個花火が上がっちゃったから上がりました、ね、今回はもういいよいいよね。あんまり怪我しないうちに2回戦に進もうよって感じでしょうかね。ただね、親番残してる2人はまだ3番手に戻るチャンスがあるし、もちろんそうですね、こっからねどれだけ上がれるかっていうので2回戦以降にも影響出ますからね。はい、さあ今回は櫻井、瀬戸熊、西島、かなりハイパイです。東も悪くない、いいペコできたね、西島さんも。おっと櫻井天敗、ここは闇天、イーソー3層の、待ち役はありません。まあこれはね、まあすぐ対応には変わりますからね。そうですね、場合によってはピンズの一通なんかも見えなくはない。ここはウーマン短期に待ち替え、まあ、まあ、マンズ広がればレアンソキってね、単品インペコまであるんで、そっちの方が出上がりできますし、東はチュンナ統一、こちら親の西島、イーペイコー完成してドラの数層のターツも出来上がっております。だからこれ櫻井君ドラ持ってきた、あ、まあ3層数層ですのか、はい、そうですね、だからそれだと上がりがほとんどないような気もし見えちゃうんでね、マンズで受けてたら上がれそうじゃないですか。はい、これマンズ手側って単品系、まあ、イーペイコー含みになるかもしれないんですが、はい、リーチはどうですか、かけるんじゃないですか。なるほど、はい、彼にイーペイコメが出なかった場合、3万やチーマンを引いた場合ははかけないと思います。かけない、かけないと思いますね。さあウーマン短期の2000点を3900にしてもあんまり、あ、これリーチだね、西島さん。いや西島いいとこ引き入れたレアンソー、実際これウーソしかないの、このただ桜井のレアンソーも若干出る可能性もあるでしょうか。だからこれ桜井君受け効かないよね、危ないだらけだ、テンパってるだけに待ち帰りにくいですもんね。リアンソー残り1枚ずつですか、西島さんにも打ちづらいじゃないですか、マンズとかこれどうするんだろう、行くしかないよね、った行きたくなくても行くしかないよね、全部危ないんじゃん、まあ、現物はパーピンぐらいですか、もう手は壊れることになりますね、パーピン切ってしまうと。パーピン切ったからといってね、ローピンとか次が続かないですからね、リアンピン、これは筋で一応、ただこれで上がりを求めてウーマン切る可能性もあるか、リアンピン、だからそうすると目立っちゃうからね、やっぱウーマン強いから、強いですからね、はい、親の捨て牌に対して。さあ東は若干受け気味で手牌を進行させています、まあ、親に逆らう必要はどこにもないんでね、東さん親に打ったらね、はい、一番損した、これ勘違いにするかな、パーマン、パーマンの方が打ちづらいじゃないですか。さあどうする櫻井、それともこれ選択肢なんですね、ウーワン切ってパーワン短期っていう、ウーワン切ってパーワン短期だけどね、周りはね見ちゃうからね、なんだよって、そうですね、瀬戸熊はそのウーワンを見て多分止まってますね、来てるなと、ーパーピンもね山越しでやらやだなっていうのもありますからね。東さんやめたね、まだウーソーまるまる生きてるんでしょこれ。いや、ウーソーは残り1枚ですね、瀬戸熊の手にあんこ、はい、あんこか、そうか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 、もう残り1枚ずつですね。あ、誰がね、誰の手元に行くかだよね、はい、櫻井君のところ、まあ、来たら短期変えればいいだけですから問題ないんですけどね。そうですね、リアンソーも安冠と安冠できるんで、はい、振り込みはまずないでしょうけど、これ西島さん4000オール積もったらね、そうですね、大きいですよ、大きいですよね、2回戦以降の、ね、戦い方変わりますね、戦い方が楽になるんでね。さあ櫻井、ここはパーワン短期に待ち替え、イースーピン待ち、スーピンなら単野で上がれます。あ、なんでみんなしぶといなとか思いながら切ってよとか思ってね、もっと早くもっと早くとか、これ切ってよとか、これは櫻井の方もひりつくいますよね、意外割合、これは頑張ったね今、いやー頑張ってテンパイを維持する櫻井、イスーピンの方が打ちづらいんだね。ただこれ次持ってきた牌はもう次の無双どうでうそう、ね、引き当てた西島、これは大きな上がり、
4000オールリーズモピンフイーペーコードライチグッと近づきました ね、 ね、この1回戦を3万点超えて浮いて終わると西島非常に大きい。まずいな、始まる前に何か日吉くんのステアパターンになっちゃうかな。本当ですね、東西島頑張ってますね桜井さん瀬戸熊、向こうに回し、頑張っております。あのやっぱりね、まあ確実っちゃおかしいんですけども、はい、リーグで言えば桜井君と瀬戸熊君の方が上じゃないですか、はい、下の者に負けられないっていうねプレッシャーもあるんですよ、まあ、そうですよね、でまあ東さんは一応桜花ですけども、はい、西島さんにしろ負けてもともとじゃないですか。そうですね、怖いもんなしなんで、はい、あ桜井君言ってたの敗退はみんないんですよね。瀬戸熊もいいですもんね。さすがにあの今桜井君の手を打ったら分かったんですけど、第一打ローソンにしなかったな。僕ローソンに切っちゃうんだけどね。こちらちゃんたけ、あ瀬戸熊シャー仕掛けていきました。あ本一いきます。これいくっしょ。シャーを1枚目ですね、珍しいですね、瀬戸熊1枚目のシャーから仕掛けていきます。やっぱりちょっと、調子悪いと、具合良くないと間に合わないと思ってんだろうね、普通にやったら。だからこれ桜井君の手だとローソンからいっちゃうんですよ。僕ちゃんと3色もあるし、はい、3色にしたいんで、2000点ぐらい上がりたくないじゃないですか、ね、ライスとかここは大きくとダメで、もともとダメだったら次から控えればいいんで、はい。さあそして西島瀬戸熊の仕掛けを見てか想像一気に払ってピンズへ向かう。瀬戸熊パーソン引き入れた、リアンシャン点だけどね形ちょっとまだ形苦しいですね。あ、西島これピンズ行きそうですね。行くね、もう今4000オール引けた勢いで、はい、これ6、7、8に行こうか。瀬戸熊の側に若干想像が高いが、ここ9層温存して3ピンから、やっぱりあの自分の方が下になりたくないですから、さすがに想像は相当まとまらないと出ていかないと思います、はい、相手のアシストとしてね、自分がそうですね置いてくぶり食らっちゃうとあんまりいいことないんで、あ西島さん、西島ここはいいシャンテに取りました。一瞬ね手をまんずにかかりましたねと思ったんだけど、ためらっちゃったね。行っちゃえばいいんだよね思い切って思い切って、要するに瀬戸熊君のように目がいってるから、はい、ああ桜井はいいパースを引いた。あの注目西島さんのようにはそんなに行ってないじゃないですか。今のやっぱりどうしても仕掛けてる瀬戸君、あとこれでイーシャンテンを広く取った西島中央。ただこれ役なしになって換算便じゃリーチ行きたくないじゃないですか。これ桜井どうですか、6チッパの3色、まあ、9ピンから切って最後は9層と、まあ、これパーワンとか3万引いた時はしょ、あ行きました、やったね西島。こっからピンズの鎮逸狙い、9ピンをポンした瀬戸熊リャンソー仕掛けてイーシャンテン、桜井君も行ったね。リャンソー勝負手ですもんね、桜井も、どっちが上か下かって言って、そうですねこれね、マンズはいいテンパになりそうだよね。ピンク3色イーシャンテン、西島さんから8万出てきそうだしね。そうですね、パーマンパーマンということになりますね。もう東さんはお休みなさいでいいんでね。パーマンコ、これでは役がない。切ってチーテン取っちゃうの、3枚目はさすがに取る、あ取りますよね、さすがに。これカンゴソのテンパイか一応。いやーこれはちょっと望まない天敗だが仕方ない、想像が高い瀬戸熊、役が一挙なくなっちゃうからね。そうですね、ピンウフも3色も全てなくなってしまった桜井、これは東さん苦しいよね。打てんの想像だけになっちゃう、あ想像じゃなくてマンズだけになっちゃうんでね。はい、今西島さんスーズ止めちゃったね。止めましたね、パーマンを切っていきました。さすがにおっと天敗、ウーソーとチュンのシャンポン待ち。チュンは西島が1枚切っているだけでまだ山に1枚、ただね今パーソン余らしたんでね。そしてこれウーソーまだ2枚とも残ってますね。あ3枚残り、この時点で3枚残りは強いか、強いね。ただ東さんとこ行ったら出ないでしょうけどね。そして桜井がウーソー待ちですからね、感想この流派、流派どうするかでね、1枚切れやめたよねやっぱね。ここは9万遠いそうとし、おっと積もった瀬戸熊強い。シャアを仕掛けた時はちょっと苦しそうな仕掛けだったが、ここは嘘を力強く積もった。次につながる上がりですね。いや強い、これでね、あの西島さんとも祖典の差がね、そうですね、これでオーラスを迎えます。親番は桜井、桜井もここまではそんなに悪い印象はないんですが、13,700点持ちの4着目。
トンの2局では貫禄のリーチを瀬戸熊から、上がりきったわけなんですが、ね、最初のスタートから見るとね、そうですね、悪くないようなんだけど、どこでちょっと歯車が狂っちゃったか、はい、やっぱスワンコ親かぶりしたところあたりからどうもこう元気がないというか、うん、もさ今のもそうですがパーマ引けずに、ねね、不本意な展開、西島さんにやられたんでね、食い上げられてるからね、あ、そうですね、9ピンポンでパーマ取られましたね、ね、サブロー9番になって、そしたら9走も勝負してという形だったんですけど ね、そうすると瀬田君がペンチーザのテンパイ取ったか取らないかっていうのがあるんでね、取った気がしますよね、取るともうほとんどあの桜井の、まあ、てか瀬戸君の上がりが相当なくなる感じですもんね、うん、まあその辺は何とも言えないところなんですけど、はい、そんな上がり目ないテンパイだけなんて取りたくないってなるかもしれない、はい、さあ1回戦オーラス親番は桜井、ドラはチーピンです。だ東さんもあの数万個積もった後ね、親で77逃してちょっとね、はい、あの加工気味になってちゃって、このままずるずる終わらせたくはないですよね、オーラスも自分が上がって締めくくりたいっていうか、そうですね、うん、これで西島さんがね浮いちゃうようなことになるとなんかあれ、っていうあんまりいい感じはしないんでね。桜井白が重なります。ドラのチーピンも2枚、チートイツのイシャンテに構える。これ白出たらどうするのかな、泣くのかな、桜井くんの性格からして泣かないのかな、清志くん泣く、僕は泣かないですね、あ、はい、これメンツテも考えられるじゃないですか、そうですね、ここは3万切って、これまだメンツテも若干見てますよね、うん、あ、瀬戸熊くん、瀬戸熊ここはもう桜井の親を蹴りに行く、もう3着でよしと、はい、これで桜井くんに4000ものとかつまえたら本当ですね、ね、台無しだってなっちゃうんです、全局の上がりがねまるっきりなくなっちゃいますから、チーマン重ねた手は進むがちょっとまだくなんかこれ進んだような進んでないようなだよね、泣かないと6万入ってたのか、どっちもどっちだな、サブローマンももう一回二度受けみたいな形でね、そうですね、チーソーこれポンですね、まあ、ウーワンかチーワン切るんですけど、ここはチーワンを切っていくさ、瀬戸熊通風路、なんか魂の先天という感じですね、若干遠いとこから仕掛けていった、これだけどスチーピンはドラ以外は泣かないと思いますよ、スーピン出ても泣かないと思いますよ、はあはあ、最後ねマンズの残しになっちゃうと、うん、悪い形しかないんで、まあシャンポンにするのかな、これ6万とかウーアンとか自分で引いてきた場合どっちにするかだよね、あ、テンパイか、役なしだけど、さあ東6万があんこになってペンチーピン、はい、ドラマチ瀬戸熊さん黙ってってリーチいくかななるほど、私に逆らうっつって、あ、今かけなかった、はい、ションパイの城を切ってテンパイ取り、東泣かなかったかね、桜井、ね、そうですね、桜井はおよそチートイツに決めたか、チーソーかかんチーピン、ドラのチーピンをリンシャンから引き当てた、ね、ウーマンとパーピンのシャンポン待ち、ね、もうこれはもうパーピン1枚しか残ってない、もう西野さんも進んだね、これ桜井くん辛いと思うんだよな、いやーチーマンの方選択してれば一応上がりがあったかもしれない、これだから東さんのパーピンはこぼれる可能性あるんでね、あ、そうですね、場合によってはただドラマたぎだから打たないか、そうですね、簡単には出てこないでしょう、ドラマたきだからね、さすがにね、チーピンはもう残っていませんね、東の町のチーピン、ただテンパイ維持していきます、これ下手すると桜井くん一人持ってになっちゃう可能性もあるよね、桜井はテンパイできるか、イーシャンテン、チートイズのイーシャンテンです、イライラするんだよね、本当何あ、西島パーソー仕掛けてウッパーピン待ち、これで2人テンパイ、桜井粘れるか、これパーソー切るかな、三枚切りですかね、あ、これサブロキューピンすると補充、これパーピンを打ってもまあ大丈夫と、いや大丈夫というか、あの着順は変わらないですね、変わらないですね、2000点なんでね、はい、6万貫通になります、貫するんじゃない、貫するでしょうね、一回違いやったらリンシャンから、あ、つぶぎった、あ、貫したもん、ああ、どうしてでしょう、6万が、まあ、安全性が
まあ観浪湾がないんでね、7万がないから、はい、短期もないじゃないですか、だから安全だっていうことだ。あ、これでなるほど、食い替えというんでしょうか、食い伸ばしというんでしょうか、3品を地位して役割にしたってことですね、はい、だけどこれまたね、大天パしたしたよね、こういうのあんまりいいことないんだよね、2品短期は急走だな、振り点なんですよ、あ、本当だ、背底で瀬戸駒くん何も、あ、西島がウーピンつも上がり、500戦のつも上がりで、1回戦終了となります。まあ、瀬戸駒くんはパーピン打ったら自分が打ってたのかと思って、そうですね、まあ、ただ着順3着を取りってたんで、まあ、打っても一応は祖典の3を大事にするんで、はい、1人で打つと2戦、4戦で広がっちゃうじゃないですか、西島さんと、あ、そうですね、2着勝ちの方ですからね、はい、はい、ということで1回戦終了しました。1回戦から東の数アンコウが飛び出します。1回戦からトップから東、西島、瀬戸熊、桜井という、順で終わりました。